わ、ていうかやべ、なんか結構敵が銀の剣持ってる。やべやべやべ、マルス死んじゃう、やばい。もうなんかほとんど終わりかと思った。うわ、銀の槍やばい、うわー、やべ、囲まれた。ウォール、あ、やべ、こんなに来るの。くそ、無限湧きするな。うわ、やべー、無限湧きしすぎだろー。よし、知られた。ちょ待ってよ、これ。ちょ待ってよ、おい。もう完全に終わりかと思って、こいつら動かしなかったんだよな。やべやべ。届かんわ、絶対届かんわ。うわ、やべ。あ、終わる。まあ、ここのステージ簡単だから別にやり直してもいいんだけど。の、うん、増援がすげえ強いんだよな。くっそ、これ城いけれんのこれ。おー、マルス用意。マルスじゃないとダメなんだよな。くそ、マルス馬乗れや、お前。あ、届く。よし。届くけど。待て。銀。こいつと、こいつ。こいつも銀の弓。うわ、もう、やべえな。銀はダメだって。くっそ、銀はやべえ。あ、こいつもやべえじゃん。トゥントゥントゥルルルンじゃねえよ。やべえ。ちょっと逃げて回復だな。くそー、やべえ、負ける。負けちゃうよ。そんなに無限湧きするのなしだぜ。まだ、無限湧きするのここ。ちょ待って、やり直したい。あ、もう絶対死ぬわこれ。もうやり直して、ああ、ほらね。無限湧きするのここ。無限湧きなしだって言ってんじゃん。マルスも死ぬわこれ。いや、無限湧きダメですよ。まだどこまで無限湧きするかちょっと見て終わり。一回あれリセットしたい。わあ、無理だ無理だ。ちょっと無限湧き、無限湧きダメだって。やっぱこれ光のオーブとかなんとかのオーブ変えた方がいいんかな。無限湧きダメだって。避けるな。避けるね。あ、終わった終わった。完全に終了したな。まあまあまあ、これはリセットできたらいいけど。いや、それはいいんやけどさ、無限湧き、無限湧きやめろお前ら。無限湧きはやめろお前。ひどいよ。こう簡単やったな。もうちょっと突っ込んでいいな。無限湧き、もうここでね、押したいんだよな本当は。もう押したいんだけど押せないんだよな。よーし、ここまで来たぞ。ここまで来たでいいんだけど、これマルス突撃させていいんかな。またなん無限湧きしたらすげえ困るんだよな。敵とか無視ですよ。敵無視して直でここまで来たから。さあ、大丈夫なんかい。来るなよ。だって何体現れるよ。5体か6体ぐらい現れるよ。おー、マルスに攻撃してくるー。まあ、マルスに攻撃するのは別にいいんだけど、7食らうの結構食らうな。手ありのくせに。あ、それ、銀の、ナイトキラーか。ゴミやな。危ねえ。銀の槍やったら、もしかしたら死んでる可能性もあったな。近づいていいんか、お前。これは届かん。届かんどころか関係ないか。さすがに意味なし。倒しながら砦で回復と。もしかしたら、こいつを倒せば敵は出てくる可能性があるから、まだ倒さず、ちょっとこいつらぶっ殺して、一旦待つ。はい、どん。はい、お疲れ様です。あ、竜の盾いいね。預けるけど。竜の盾は防御だろ？多分20までしか上がんないから、まあ、マルスに装備したいしたいよね。はい。はい。よーし、こんだけ集まったら、もうだいぶ、
湧いても大丈夫だと思うけど、さすがに5体来たらきつい。よし、みんなマルス狙ってくるんだよな。お、ナイトキラーじゃん。さっきね、銀の槍がめちゃくちゃ持たれていたからね。ほら銀の槍、危ない。お、すごい一撃だ。すごいぞマルス、今回のマルスは違うぞ。で、左上もアイテムあるけど、まあいいっしょ。よし、これで終わりだな。今回、あれやな、無限脇戦や、無限脇を先に防いだから、余裕やったな。はい、お疲れ様でーす。竜、飛竜の無知、いらん。いらんもんばっかりや。この金のなさよ。銀の剣でなんとかいけると思うけどね。はい。じゃ、しろと。はい。マルス王子。テーベがどこにおるか分かりました。カダインの遥か北、マーモトードの砂漠の中にその幻の町があるらしいです。しかし未だテーベから生きて帰った者はいないと言われています。いかがいたしましょう。ジーファルシオンを取り戻し、姉上を救い出すためにはどんなに辛くても行かなければならない。ファルシオン、まあ取り戻さんけどね。ガネーフ、見てるがいい。お前なのに、この美しい世界を決して自由にさせるものか。さあ、行きましょう。どこ？てか、今何話？今23話ぐらいかな？ 23、24、25。あと3話。お、宝箱あるじゃん。いいねー。お、あれ、10体。おぉ、来たか、とうとう。そう、10体でいいんだよ。これ選んでいいよね、さすがに。いや、まあ、でも、いや、ここの上のやつは全部連れていっていいな。あと、もう正直いらんのやけどね。あれ？あいつは？ロジャー、あ、ロジャーおるやん。あとは、足の速いやつら、関係ねえわ。あ、ジュリアン連れていかなね。さ、行くか。悪の司祭、ガネーフ。マルスよ、ようやくここまで来たか。わしは第一祭ガーデーフ。待っておったぞ。かわいそうだが、世界を我が物にするためにお前には死んでもらわなければならぬ。ふふふ、メディウスか。あやつなど恐れておなるのは、わしの手でこのファルシオンとマフーがある限り、メディウスもわしにも逆らえぬ。さあ、マルスよ、私の分身どもと戦え。本当の私を倒さな限り、ファルシオンを手には入らないぞ。はい。あれ？ん？あ、これ扉開けたらクリアって感じかな。え？マジっすか？分身？お前ら全員分身？ボルガノン。サンダー。ファイヤー。魔法はやべえな。これ左から援軍来んよね、さすがに。怖っ。援軍来たらどうしよう。援軍来たら嫌なんで。うわ、いけれんようになってる。うわ、絶対援軍来るじゃん。ちょ、動画。お、おっと。お前、おっとけよ。デジリアン。うい。さて、行きますか。いつも通りのメンバーでー。どうしよっかな。右に、なんか変な奴らがいっぱいいるから、多いな、これちょっと。エルファイヤー。そんなにファイヤー持たれたらやばいな。ガード無視なんだよな。聖水持ってないしな。聖水全部捨てたからな。聖水いらんやろ、つってから。まあ、みんなで行くか。もうみんなで行こう。みんなってかもう4人ね。4人のみんなで。今回はこっちにやっとくか。よし、いつものね、このね、この陣形。いつもの4人で行く。うわ、そんなところから動くの？動かんのやったらそのままにしてくれーやん。今回どうなんだろう。この魔法使いども以外はクソ弱じゃないかな。一応ハーディンを上に行かせて、あと右のやつは3人で行こうかなと。もうそうせんと多分さすがに無理かな。ゆっくり攻めんと無理。
それかもうあれなんだけどね、あのハーディンで全部返り討ちっていう手もありなんだけどね。いや、ここは街だな。右に行こうかなーとか、なんか突撃させようかなーとかはちょっと思ったけど、ちょっとこれは、待機しよう、待機。ちょっと時間かかるけど、待機。まあ、待機もそうだけど、まず、盗賊倒しとく。盗賊だけは倒しとく。なんかうざそうだから。理由、うざそうだから。さようなら。あ、扉の鍵、あ、いいねー。何か捨てる。何かを預けるとかじゃないの？くそ、もうしょうがないか。扉の鍵、さすがに持っておくか。ミディアで。ちょ、待って。竜の、盾、確か防御力上がるんですけど、あ、これちょっとミディア、育てようかな。ここに来て育てようかな。ありだよな。グラディウス持たせてさ。ありっちゃありだぞ。よし、開けるか。これ何が入ってんだろう、この。めっちゃ楽しみなんだけど。よし、オッケー。でも俺、これ最初からって、これクリアした後、俺一人で黙々とやった時に、ま、いろいろ調べた時に、あの、秘密の部屋っていうのがあるから、ま、あの、多分初代これから秘密の部屋っていうのがもう最初からあった、その部屋でお金をめちゃくちゃ貯めまくった状態で行きたい。めっちゃ行きたい。で、誰だ？最初ら辺に死んでさ、あの馬とかおったじゃん。S ナイトとか A ナイトとかそういうやつら、そいつらをめっちゃ強くして、さらに騎士の勲章で強くする。いいね。もう武器はもう最低限の武器で敵を倒していく。ああ、いいかもしれんな。あ、ていうかマジで、ミディア育てよう。なんか、あの、育てるの好きなんすよ、俺。育てるのすっげえ好きなんすよ。まあ、ミディア育てるか。ちょっとグラディウス戻ってこいよ、お前。戻ってこいーって感じ。戻ってこいー。育てたいね、これは。ここら辺まず殲滅させて、殲滅した後に、こいつら何個ぐらい動く ?6 か。1、2、3、4、5、6。1、2。じゃあここら辺まで逃げたらいいってことか。どうしようかな。あ、もういいか。行くか。関係ない関係ない。全員突っ込め。あ、しなしな。だって、こっち4体おるやろ ?4 体、ほふるやろ。で、チェイニー行かせれば、チェイニーはダメージ食らっても問題なし。よし。あの、一番奥のやつ以外全員倒そう。よし。しかも避けたし。はは。もう強すぎ母。強すぎ母ですよ。先にナーバルでこいつを倒す。本来はさ、こういうのさ、あれなんだろうな、すげえ苦労してさ、こいつらも倒すんだろうな。あ、こいつレベル上げたいからさ、あいつをこうして、そうしてやって、みたいな。ないね。私にはそういうのはない。はい、どうす。知らん。てか、避けるな。普通に避けるな。え、けどもし、このグラディウス持たした状態で、死んじゃったら、確実にやり直すね。確実にやり直すわ。よし、さあ行くぞ。扉の鍵とこいつ持ってるからな。よーし、竜の盾、使います。守備力3。え、3しか上がらんの ?3 しか上がらんのか。まあ、3あったら十分よね。だってマルスが、守備力14やもんね。うん、十分十分。で、銀の槍持ってるよね。で、力も14ある。マルスぐらい強くなったってことよね。もう守備力が3上がっただけで、マルスぐらい強くなるという。このゲームね、守備力マジ大事なんだよな。あ、そういや、グラディウス、なんか使わせるみたいなの言いよったけど、グラディウス使えんのじゃね？ワンチャン。使えないよね。技がないから。技が20ないと使えんよね。
ほら、やっぱり技が20しかないと、技が20以上じゃないと使えんや。いや、本当は多分ナーバルとかも使えたんやな。だってこいつ技のあれが19で、マルスは11、マルス 11? あ、こいつは関係ないか。11って、なんやねん。バグったのか?またバグったぐらい弱いな。よし、じゃあこれで。これ多分死ぬんじゃない?さすがに。避けるはないわ。え?銃食らった。弱い。弱い。せっかく。まあ、魔法。そうよな。こいつ素早さは高くないもんね。素早さ12やもんね。8も違うもんね。それはそうなるわな。まあ、しょうがない。これは倒すか。盗賊、もう、今回は、レベル上げていこう。よし。はい、終わり。はい、おしまい。よし、この右上の、左上のここね。さあ、何があるかな?何があるかな?何があるかな?魔除け。魔除けってなんだ?相手の魔法を無効化するみたいな、そんな魔法?あ、そんな道具?あれ?なんかこいつこうしてんじゃん。何やってんねん。せっかくレベル上げようかと思ったのにこいつはねえわ。レベル上げようかと思ったのになぁ。くそぉ、普通に。倒されちゃったなぁ。てか3人おるなぁ。一人一人来いやぁ。もういいや、レベル上げいいや。めんどくせぇわ。めんどくせぇわ、もう結局めんどくせぇわ。いつも通りで行こう。もう死んだら嫌やしな。よーし、ぶちかましますか。どうしようかな。ハーディン。あ、剣1個しかねんか。剣使いたいから、まずはナーバルで、銀の剣をトーン。はい、トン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 。はい、お疲れ様です。ドーン。ボルガノンやっぱ強えな。12食らったな。で、グラディウスでトーン。で、マルスで弓のやつをトーン。で、銀の剣もなくなり、そして相手は、こいつはグラディウスしか攻撃できない。ああ、完璧。もう名前がグラディウスになっちゃったよ。ていうかさ、なんかさ、敵の数増えてね?気のせいかな?俺さ、なんかさ、もうさ、突撃するだけやからさ、そんな見てなかったんだけど、なんか敵多くね?気のせいか?これ中心部にまともに入ったら、さすがにハーディンでも、無理やで。さすがにきつい。うわ、しかも、あ、ちょ待って、ハーディンちょっとダメージ食らってんな。まあ、とりあえずいいけど。とりあえずいいけど。でもちょっと怖いな。ちょっと、傷薬で回復するべきやな。死ぬとき一瞬で死ぬからな。回避したらゼロだけど、ダメージ食らって、さらに必殺とかやったら、しかもボルガノンとかやったら、12の3倍だから36食らって、一瞬でやられちゃうからな。おー、ちょっと怖かったなぁ。ちょっとミディアもね、ちょっとずつレベルは上げているんですけど、死ぬときは死ぬから、どうでしょうって感じだね。どうでしょうやね。正直、聖水を敵からもらったんで、まあ、聖水つけて、突撃させる。おお、トロン強っ。聖水使っても、7増えて6クラウンか。すごいな。あ、トロンやべえぞ。てか、相手普通にトロン持っとんやん。やば。なんかさ、トロンってさ、なんかボア様司祭しか使えないから、何々譲りますとか言いよったのに、普通にトロン使ってんじゃん、お前ら。やばすぎだろう。やべ。とりあえず回復させるか。回復やな。回復させんとやべ。よし。とりあえずトロンはやばいな。
マルスも結構食らってんな。チェイニーも結構食らってんな。やべえな。全体的に食らってんな。ちょっとナーバル、行けお前。外側から行くか。ちょっと危険だね。ちょっと怖いね。これは、あ、地域で倒せんのか。13、結構食らうな。食らいすぎだな、ちょっと。チェイニーが19。チェイニー、たぶんもうそろ、あ、待てよ。ブリザー。あ、いいとこやん。攻撃せずに、傷薬使う？いや、待てよ。どうせ攻撃食らうなら、変わらんか。一応銀の槍で、倒す。トロン。やべえ！マジか。倒すしかない。あ、やべえ。やばいやばいやばい。これまずい事態になったぞ。あー、やばいぞ、これ。マス的に届きそうな気がする。あー、よかった。よかった。ブリザーとかもゴミ。よかった。